おはようございます。こんにちは、こんばんは。マルコ、改めまして、幸平でございます。先日ですね、荒川サイクリングロードの方へまして、ツーリングというか、ロングライドですね。はい。行ってきました。でですね、荒川サイクリングロードの、はい、新砂まで行ったんですね。和光市から新砂まで行った時の行きがもうすっごい、もう強風が、もう半端じゃなかったですね。はい。新砂までの、動画を、撮りましたので、ぜひ、ご覧いただけたらなと、思います。というわけで、どうぞ。
最後まで動画を視聴していただき誠にありがとうございます。どこどこに行くにはいい道知ってるよとか、ここに行くのにいいスポット知ってるよなど、そういう情報を提供してくださると嬉しい限りでございます。動画のコメント欄や Twitter の DM などでもいいので、ぜひとも教えていただけると幸いです。それではまた次回の動画で。じゃあな。